会いに行かれてる方本当に多いと思うんです。だけど大変さも知った上で最後まで面倒見てほしいなって心から思ってます。そうですよね、命を共にね一緒に過ごすって考えたら、そういった覚悟をしっかり持った上で、迎え入れてほしいですよね。本当そう思ってます。自分の飼ってるワンちゃんもね、本当愛してくださるのが一番と思ってて、自分が料理教室始めたのは、お料理ってやっぱりこう幸せになるやないですか、ちょっと見てるとこう笑顔になっちゃうっていうか、そういった幸せの共有をワンちゃんとこうしていただきながら最後まで楽しく過ごしていただきたいなと思ってます。